もう、はい、ありがとう。したのは、ハンバーグ、常陸牛のハンバーグと、シャモのよだれソースがけという料理です。シャモのよだれソースがけというのは、中国料理でよだれ鶏という料理があるんですけれども、そちらをモチーフにいたしまして、シャモを使って、調理してみました。四川風のお味でちょっとピリ辛の、お味でございます。常陸牛のハンバーグの方はソースにですね、アンチョビを使いまして、そこにクリームを足してちょっとまろやかな感じ、それから塩分、塩味が効いたソースにしてあります。で、笠間の栗とそれから時期でありますキノコ、こちらを添え物として一緒に付け合わせとして使っております。茨城県にはたくさん美味しい食材がございます。その良さを改めて認めまして、私たちもそれを食材に生かして県内外のお客様に召し上がっていただいて思います。それにまず何よりも食材というのは安全安心だと思います。そういう意味では私たちも安全安心の食事を提供して、茨城県の豊富な食材をアピールしていきたいというふうに思っております。